おはようございます。おはようございます。やっぱりヨコモといえば三島さんですからね。毎度ありがとうございます。いえいえ、はい、2024年ついに僕も矢田部アリーナにやってきてしまって、つくば RC パークです。ブース紹介の方で今回っておりまして、はい、まずは SD3.0 ですね。これもうすぐ発売のマシーンですよね。そうなんですよ。ただね、まだ部品がいろいろ到着していないものがあって、肝心のステアリング周りがねアルミになるんですけど、まだちょっと光造形のパーツでできてるんですけど、特に今回のイベントでの注目の車ですね。ステアリング周りがこれ斜めになるんでしたっけ？そう、ちょっと前傾してる。今までステアリングラックは前傾して、バンプに合わせて動くようになってるんですよ。これもちょっと前傾していて、こうハンドルを切って、沈み込んだ時に普通の高さだとこう等変化が起きたりキャンバー変化が起きたりするんだけども、それをスライドラックが動いた時に上に上がる時に角度がついているので、このタイロッドがこうバンプした時になんていうの、こっちが下がるのを防いでる、そうするとステアリングの癖がなくなるというか、こうスロットルを煽った時でも癖が出にくいので、これが全部アルミに変更されます。バルクの足とか。SD2.0 の評判がいい噂は聞きます。評判いいですね。2.0 は。それをさらにまた進化させたという形ですよね。開発担当というかトメが全部設定してやってるので、やっぱり一番現場の声を知っている人間が作ると、やっぱりみんなが欲しいものが出来上がるっていう形です。特徴としては全体的にリアの荷重が後ろ寄りになりました。リアケースが下がったのとバッテリーの位置も一番後ろに持っていけるようになった。4ミリか5ミリ。結構下がりましたね。RB の位置とはまたちょっと違って、RB ほどは下がってないんですけれども、やっぱり重量が後ろに行くのと、あとはユニバーサルの角度がつくことで、トラクションが上がる効果があるんですね。その辺も含めてリアのトラクションを高めて、前までは割とこうモーターの位置高くして、ロールさせてグリップさせるっていうところがあったんですけれども、それやってしまうとちょっと動きがもっさりする、運動性能がそこ流れてしまうっていうのがあったんで、いかに重心を低めにして、そのリアトラクションを上げられるかっていうのが一番のポイントになる。だから今回甲斐君が WTDC と優勝してくれたんです。で彼もやっぱりモーターはすごく低い位置にでしていて、それで足回りをしっかり動かしてトラクション稼ぐっていう方向性なので、今の一番のトレンドなんじゃないかな。今開発中なんですよ、モーター。今甲斐君がテストで使ってるんですけど、今度のラインナップは 11.5、13.5、15.5 のラインナップで、おそらくカラーバージョンも同時に発売になると思うので、2025年の目玉はこのモーターかなと。なかなかいい感じのターン数ですね。そうですね、ちょっと特性に関しては僕もあんまり詳しく聞いてないんですけども、甲斐君がねこれだけ成績残してるので、かなり期待できるんじゃないですよね。13.5 前後いうのが、みんな欲しいと思うので、割とこのとこ 10.5 までいかないんだけども、ちょっとパワーのあるものが欲しいっていう人が割と増えてきてる。前はグリップが低い路面だと、あまりパワー上げすぎるとっていう人が多かったんですけど、このとこ車のトラクションが上がってるのもあって、やっぱりパワーも必要になってる。そうなるとちょっと 10.5 だとちょっと行き過ぎかなっていうのがあって、それで 11.5 っていう設定になってる。板はね、新規です。これももう一つね説明としては、フロントの剛性を全体的にちょっと上げたかったっていうのがあるみたいなんですよ。なのでこの、バルクヘッドサポートみたいなパーツがアルミになるんですけれども、取り付けをね後ろになるべく持っていって、全体の、ボックス構造みたいな剛性感を出してる。でかかりが少なくなるっていうの、フロントがこう変なよれが出て引っかかるのを防いでる。次は新しいものとしては、この辺のカラーパーツを、今まで出てなかった部分まで色をつけていこうかっていう話になってます。これもパーツ売りの、あとはマグネットマウントも色をつけたり、あとは青のショックがなかったんで青のショック出したり、なんか伝統の横もカラーって感じですね。そうですね。MD で青を出したら割と好評で、MD が割と好評で限定数量だったんで、すぐなくなっちゃったんですけど、横もが2010年ぐらいまでは割と青が多かったんですけ
ど、はい、そこから紫と赤にシフトしていっちゃったんで、うん、まあ青久しぶりに出したらやっぱり横物青はいいねっていうのが、なるほど、はい、で SD に関しては今までは黒出してから後出しでカラーバージョンっていう感じだったんですけど、SD は4色全部同時にリリースしますので、最初から自分の好きな色を選んで、なるほど、欲しい人は早めにっていうことですね。わ、かりました。まあ、あとはこの辺は、まあ、RD のオプション付きとか、RD 売れてるでしょ。 RD 売れてますね。ね、もうちょっとね、でも本当はラジコン知らない人にアピールして、新しい人を引き込みたいのがあるんだけども、まあ、今はちょっとそこができてないところなので、まあ、今後はそこに PR していく感じですね。本当ね、上級者の方はね、大体みんな分かってるし、自分の欲しいものとかも決まるんですけど、いかにその知らない人に情報を届けるかですよねっていうのが、まあ横物やるべきところかなっていうのは。さすが師匠、ありがとうございます。まあ、今はとにかく海君が頑張ってくれたんで、あ、それでこれはね、まだちょっとその正式な情報ではないんですけども、海君が TDC を勝ったので、ハイエディションを出したら面白いんじゃないかっていう話が今社内ではもちろん、いいですよね。今この MD がベースなんですけども、フロントに RD の足がついてたり、いろいろこう海君なりのこう独創性がある優勝記念モデルみたいなのが出せるかな、結構いいんじゃないかな。いや、いいと思います。なんか世界的なことを考えるといいよね。そうですね、ワールドチャンピオンですよね。じゃあ最後、西島さんにこの優勝カップを持ってもらって記念撮影でいきましょう。まあしょうがない、了解しました。ありがとうございます。ありがとうございます。ああ、いいですね、先生。はい、ありがとうございます。すいません、海君ごめんなさい。ありがとうございます。ありがとうございます。